直子先生、今でっかい台風が来てて、なんだか歯が痛いんです、これって何か関係ありますか？それってもしかしたら気圧性指数かも。気圧性指数？台風の通過によって気圧が急激に変化すると、歯の内部にある歯髄空と呼ばれる空洞の空気が膨張して歯の神経を刺激して一時的に歯が痛くなることがあるよ。この症状を気圧性指数っていうよ。だからきっと気圧性指数だよ。そう、絶対気圧性指数だよ。いや、決めつけすぎやろ。え